そうじゃ。お前たち人類は地球にとってなくてはならぬものなのじゃ。抜かせ。地球が昔の輝きを取り戻すために必要なのはこのゴア様の力なのだ。ならばゴア、その目で見るがよい。地球の意志を守るよ。笛を吹きマグマを呼びなさい。 地球が必要とするならマグマは輝きを取り戻す。なぜならマグマは地球を守るために生まれたのだから。これまでか。クソ。先輩、俺、サヤカさんのそばに行ってやりたいんす。守ってやりたいんす。戦い方はそれぞれさ。 サヤカさんを守ることがお前の戦いならそれもいい。すいません先輩。バカ野郎謝るやつがあるか。行って守ってやれよ。ういっす。どうやら俺たちは地球に嫌われちまったようだな村上さん。国崎さん。 守る。地球を信じるんだ。守る。ガム。マグマー。<笑><笑> さて諸君、これで地球の意志がはっきりしたな。ゴア様、地球を。なんだこの光は。見ろ、海中友が。 まさか。 マグマ。地球が私の傷を癒してくれたのだ。 マグマめ。 守る、ガム、君たちの声は聞こえていた。その優しさと勇気こそが地球の普遍の力だ。嬉しかった。私を地球人と呼んでくれてありがとう。守る。マグマ。守る。地球は人類を滅ぼそうなどとは思っていない。地上に生まれた命は全て地球の一部なのだ。その命を守るため、ゴア、地球人として私は お前と戦う。私の名はマグマ大使。へっちょこざいな。今度こそ貴様の息の根を止めてくれるわい。ゴアよ、なぜ分からんのじゃ。時空を歪ませるほどの力を持った地球が何故お前を排除しなかったと思う。地球の意志がどうした。私に従わぬ者は 全て抹殺してくれるがこいマグマ。行くぞ。バカめ、あの戦いでは不意をつかれたが、そもそも、お前など私の敵ではないのだ。 マグマ、父さん。見るがいいやつ。貴様のおもちゃの最後、そして次は貴様の番だ。さらばだマグマ。地球から出ていけ。 小賢しいやつだね。
Goa. Oh! よせ、どうした？闇の何をする？我こそ地球の意志。何？ホワよ、地球はお前の生命をも尊重したのだ。お前の命を奪う代わりに、自らの生命を絶つ道を選んだ。地球上の全ての生命を道連れに。よせ、やめろ、地球よ。人間と共に滅びることなどないのだ。人類が生まれる前、いや、 己自身が生まれる前の完全なる闇の世界、地球は帰ろうというのだ。それは全てゴア、お前の命をも慈しむ地球の心。くっ。 ディープだ。あのようなみすぼらしい星、用はない。汚らわしい人間どもにお似合いだ。よく聞け。愚かなるお前たちがこの星を破壊し続けるのなら、私は必ず戻ってくる。そしてたとえこの星を失うことになろうとも、お前たちを葬る。 僕たちは地球に望まれてこの星に生まれてきたんだ。地球はそれを教えるためにゴアを呼び込んだ。そしてマグマを。あれはゴアは去った。 だが人間がその存在する理由を役割を自覚しなければ、何も変わりはしない。アース、笛を。笛はお前に預けておる。マグマは地球を守護するもの。人類が地球に仇なすなら、マグマは人類を排除する。アース。だが、 お前が呼ばぬ限り、マグマは現れることはない。待って、アース！マグマ。猶予を与えてくれたんだ、アースは。我々人類に。 それでも何も変わらなかったら、その時は。